およそ1000フィート先、左方向です。これ左？はい、皆さんこんにちは、Kです。今アメリカテキサスオースティンに来てます。で、今日 Airbnb キッチン付きの部屋を予約してるので、今日は日本食の料理を作ります。そろそろ、旅20日間ぐらいしてるので、そろそろ日本食が食べたいということで、今テキサス人が愛するスーパーに来てます。 HEB、 ちょっと私も初めて行くんやけど、かなり安くて品質も良くて、テキサスにしかないスーパーらしいので、それを調査しに行ってきます。とっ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 と、なんでこっから行くの？続いて右方向です。ここは到着。すごい、 HEB プラス、こっちにガソスタもある。かわいい、フォントがかわいい。売れるかな？無理やな。あっち行く？かわいい。なんかここは HEB プラス、なんか普通の HEB だけもあるみたいなんやけど、ここ HEB はテキサスにしかなくて、330店舗以上展開されてるらしいです。あ、初めて。ほんといろんな海外、世界中でスーパー巡りしてきたんやけど、なんかそれぞれの個性があって、海外のスーパー巡り大好き。オーガニックや、なんかちょっと書き方がトレジョみたい。オーガニックキュウリ高っ、 2.5 ドル。 HEB オリジナルアボカド3つで 3.2 ドル。結構物も大きいし、オーガニックでも1つ160円ぐらい。わあ、テキサスやからかな、バーベキュー、野菜のバーベキュー串が売ってる。え、早速寿司。何これ、出た寿司おにぎりや、スパイシーサーモンおにぎり4ドル。うわあ、本当にこの逆巻きね、カリフォルニアロール、だいたいまあ6ドルぐらいから8ドルか。え、餃子もある。餃子、こんな餃子、こういう感じで6ドルぐらい。あー、かわいい、大志、ほんとや。もうアメリカ絶対ある、このどんな色しとんのっていうぐらいのカップケーキに、これ何、すごい、みんなが集まるからパーティー用みたいな、茶菓子みたいな感じかな。これでいくら？これで16ドル。もうすぐ2月14日バレンタインやから、もうそう、シーズンに合わせて結構スーパーも品揃えを変えてるな。かわいい、これリンゴ飴よ、めっちゃかわいいんやけど。わー、クッキー。これもうさ、具材が全部入ってて調理すぐできるやつや。ガーリックペスト味のサーモン、焼いてソース入ってるからこれと和えるだけ。これで11ドル、約まあ1,500-1,600円ぐらい。あー、すごい、ニョッキ、パスタもある。冷凍とかじゃなくて、わあ、もう炒めるだけ、火入れるだけみたいな。だいたいこれやったら1000、これやったら1200円ぐらい。カートもどでかい、そして日本にない、何、飲み物持ち込んで飲みながらゆっくりスーパー買い物ができるってこと。やっぱこういう感じでテキサスをしてるな、テキサスにしかないから。あ、全部本当にほぼほぼテキサスの商品が売られてるんや。そして何より、今日は、親子丼を作ります。お米は昨日、もう買ってるので、お米はそれでよくて、あとは玉ねぎと鶏と卵を買います。あ、すごい、もうこれ切られてるやつや、ほら、めっちゃ便利。
これも刻みネギや。刻みネギで3ドル高いね。トマトとかももう切られてるやつがある。オニオンとかサラダ用、もうこれ洗ってるやつそのまま使えるやつが 3.5 ドル出た。これバーベキュー、バーベキュー用のコーン4本で 3.5 ドル。うわー、中にこれいろいろチーズとか詰められてる椎茸焼くだけのやつ、これで8ドル。わかる？このでかさ、すっごい。メキシコ、メイドインメキシコでした。あ、これぐらいの玉ねぎでいいかも。ちっちゃいやつでいいな、使い切れるやつ。これにしよう。で、ここで自分でラベリングします。ここ置いて、商品のラベルに書かれてた番号を打つ。4166、41セント。そうなんや。ラベルが出てきてこっちに包んで自分で貼るんや。あんまり日本で見ない。ブラックベリー、これなんなんやろ。これなんと97セントやって、めっちゃ安い。わ、パイン安い、3ドル。これさ、スモールアボカドなんやけど、大体日本で売ってるやつ普通にこれぐらいよな。日本で売ってるのこれで50セント。アメリカにしたら超安いわ。トマト、すごい、なんか品質もすごいいい気がする。ブロッコリー、アメリカどうしても高いんやけど、これで 1.6 ドル。海鮮売ってます、こういう感じで。すごい、エビとか。これ冷凍ハーフにする。サーモン量り売り、ここで頼みます。はい、アトランティック、Could I get half pound for Atlantic salmon, please? Half pound でも。Anything else? That's all. Thank you. Thank you. You too. ゲット。250g ぐらいで800円ぐらい。これ朝ごはん用。なかなかこう日本の朝食を海外で作るのは難しいから、ただサーモン買えば。焼き酒定食みたいなのできるからな。さ、いつもなんかサーモン買うよな。あ、それで、それで HAB 何でも揃う、何でもあるし何でも揃うけど、やっぱり醤油とかつゆはやっぱ日本のものじゃないとちゃんとした味が出ないので、このスーパーに行ってきました。ここ見て、おにぎりかわいい。遊び心満点やな、アメリカ本当に。アサヒジャパニーズマーケット、絶対ありそう。高そうやな。でもな、いらっしゃいませやって、すごい、こんなん売ってる。うわ、めっちゃ美味しそう。チャーシュー丼食べたい。やっぱ懐かしいんやけど、めっちゃ。カキピー800円ぐらいかな。うわ、揚げ一番1000円弱するよ。あ、ポタポタ焼きめっちゃ食べたい。雪の宿4ドル。すごい、たまたまオースティンに向かう途中で調べたら出てきたんやけど、わあ、ふりかけ、ふりかけ買っときたいな。ふりかけ買っとくか。そう、海外で絶対食パンは冷凍されてる。でも冷凍で輸入されるから、これで1000円ぐらい。今めっちゃめんつゆが欲しい。これがあれば親子丼できるやん。ここすごいわ、さすが。だいたいこういうアジアンショップって韓国のやつとか中国のやつとかいろいろミックスされてるんやけど、
ここの醤油のラインナップとかめっちゃすごいんやけど。猫ぶだしとかあるやん、北海道の。$14。たまり醤油とかある。アジアンスーパーじゃなくてもアメリカ特に、キッコーマンのソイソースはあるんやけど、で買ってるんやけど、やっぱちょっとなんていうの、塩気が強い、あんま出汁感がないから。たまりもあんの。サヌキうどんのつゆとかあるよ。ここすごいわ。すごいね。凌介は本当に日本食が大好きなので、基本的に自炊ってなると絶対日本食。あ、ピエトロ、ピエトロある。うわ、牛角さん、牛角さんあります。ここに長崎の塩、塩。山佐さん、ラーメンブロスやって、ラーメンの出汁。これ日本にもあんま見たことないんやけど。$15。え、これいいかも。見て、すごいよ。ちょうどよくない？ありがたいな。ここで買いたかった、最初から。確かに。5ドルやって、味噌もあったよ。すごいな。どう違うんやろ。鎌田さん、お得に見えてさ、実はこれ800円やから、ね、やっぱするよな、はるばる日本から。味の素もこれで売ってるもん。分からん。魔法の調味料、味の素。アラジオとかも。アラジオとかもあるんや。そう、ヨーロッパから始まった旅も、20日間の旅ももうすぐ終わる。味噌スープのフリーズドライ。すご。買ってみる？一つ。買ってみようよ。オーセンティックとベジタリアンがある。こんな日本にあるね。あ、フリーズドライ。イベントで視聴者さんに旅に持っていけるようにフリーズドライをいただいたんですけど、ちょっと恋しすぎて日本で全部食べちゃいました。うわ、めちゃめちゃ食べたい塩ラーメンと、うわ大好きな札幌一番味噌ラーメンも。 1.5 ドル安いな。正直こんなにラインナップがすごいアジアンショップ初めて来たかも。マルコメ3キュッパぐらいで買えるような日本。ここで9ドルです。でこのスーパーでめんつゆをゲットしたので、完璧な親子丼が作れるはず。うわ、豚肉も安いな。こんだけ入って10ドルせんのや。1キロ以上入ってる。あった。親子丼はやっぱもも肉多いな。ゲット。まだこれ小さい方。1.7 パウンドで 3.42 ドル。骨付きの多分これがもも肉。うわ、豚めっちゃ安い。4ポンド以上入って10ドル。テキサスサイズパック、バーベキュー用やな完全に。ワインとかビールセクション、かわいい樽で作られてる。さすがテキサス。バーベキューソースが、これ全部バーベキューソース。さすが。もちろん当たり前のように A1 ソースは何種類もあって、この辺からずっとこれ全部テキサスのバーベキューソース。みんなお気に入りのソースがあるんやろうな、ミックスしたり。すごい、いろんなセクションがある。めっちゃでかい HEB プラス。あ、卵。放し飼いにされた鳥で生まれた卵なのか、そうじゃない卵か、値段も全然違う。一番安いのでこれやな。2.3? 怖い。怖い？やばいかな。やめとく。これでいっか。昨日買ったな。でっかー。何個？12個入りで 2.8。 ワッフル、パンケーキセクション、朝ごはんの定番で、アメリカ人大好きなピッツァもあります。これ冷凍かな。5ドルぐらいで買えるんや、1枚。全部ピザ。右全部ピザ。すごいな、アメリカやな本当に。そりゃ太るわ。パッケージかわいいけど。チャイナもあるな。あ、ビビゴや。
ビビゴ7ドル、クランチチキン、ガーリックソース。選択肢がすごい多い。イタリアンもある。バレンタインコーナーや。かわいい。リンツ。かわいいな、パッケージが。百貨店に売ってるようなちゃんとしたパッケージのやつがすごい。本当イベントごとをすごい大事にするようなアメリカって。なんだこれ、クッキーでもない。何これ、すごい色。うわということで、今からエアビーの家に行っていろいろ日本食を作りたいと思います。 HEB 思いのほか安く買えた、品質も良かったと思う。多分プラスなのは、薬局があったりとか、あっちにはカーウォッシュとかガソスタもあるんやな、 HEB すごい。ということで、テキサスだけにある HEB スーパーおすすめしてくださった視聴者の方ありがとうございました。次回の動画に続きます。ポケットリストのアパレルのブランドと、インスタグラム毎日更新してますので、ぜひフォローお願いします。では HEB からバイバーイ。 Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot. Cause we've been through hell.